はい、ですね。チキンラーメンカスタム。チキンラーメンをちょっとトッピングしてカスタムすると。ちょっと豪華にしたいと思います。で、今回はちょっとこの煮込みの方でやっていきたいと思います。まあ、分量通り作ってね。で、あと、カスタムする材料として、チキンラーメンの上に、これチキンカツです。チキンカツ。チキンカツ乗せて、まあ、あとちょっとタルタルとか、ブワーってやって、なんだろう、パーコー麺風に仕上げてみたいかなと思います。それでは早速、調理していきたいと思います。じゃあまあ、下準備でカツを適当な大きさにカットしたいと思いますね。まあ、食べやすい大きさでいいですよね。よし。っていうか、高い。これぐらいかな。あったか。よし。オッケー。まあ、カツはこんな感じですね。はい。お湯が沸いたんで、チキンラーメンを投入。こんな感じで、バサッと入れちゃいまして、まあ、時間はなんか1分って書いてたんですけど、そんなにこだわる必要はないのではないのかなと思う。ちょっと適当な感じでね。まあ、要はほぐれればいいんじゃないかなっていうふうに思います。はい。もうほぐれかけてきてますね。おお、いい感じですね。まあ、まだ1分も経ってないかもしれないですね。ほぐれました。で、まあ、チキンラーメンなんで、ね、ちょっと卵やっぱり入れたいですよね。まあ、せっかくのそのなんか卵ポケット崩しちゃってるんですけど、卵を1個ポンと入れて、ちょっと火入りづらいと思うんで、ちょっとフライパンなんですけど、蓋閉めます。どうっすかね。もうちょいかな。今こんな感じです。もうちょい。もうちょい、なんだろう、せめて白身が固まるぐらいにしたい。3、4、5。オッケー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 。こんなんでいいでしょ。正直本心はもうちょいやりたい部分もあるんですが、これでよしとします。して、盛り付けますと。どうしよう。こっち側に卵をちょっと見せてあげた方がいいかなと。こんな感じですかね。で、タルタルをビューッと、すごいボリューム満点。ボリューム満点です。完成です。はい、さて、では実食したいと思います。まあ、こういう感じで、まあ、普通のチキンラーメンなんですけど、まあ、チキンラーメンですよね。そして、チキンカツと、だからチキンラーメンのコラボっすよね。タルタルがっつり。
ここをちょっと行ってみたいと思います。ああ、サクサク。ああ。別におかしくないですね。おかしくない。ちょっと黄身もがっつりと崩しちゃいました。で、黄身と麺とカツを同時にいただくと。あ、ボリューミーですね。すごいボリューミーな感じ。こんな感じです。そしてちょっと、タルタルがスープに溶けて、チキンカツの、チキンラーメンのスープにタルタルってどうなんでしょうか。もう、なんか、マイルドになりますね。まあ、感想はそんな感じですね。結構ボリュームあって、しかも手軽で簡単で、結構美味しいと思います。よかったら試してください。